なぜ、くしゃみをすると、誰かが噂してるっていうの？実はこれ、昔からの言い伝えなんです。くしゃみは予兆とされ、病や災いのサインだった。だから、誰かが悪口を言ってると考えられていたんです。特に江戸時代には、噂と結びついて広まりました。でも、実際は、ただの生理現象、鼻の粘膜が刺激を受けて起きる反射なんです。つまり噂されてるは、ちょっとした迷信。でも、そう言いたくなる気持ち、なんかわかりますよね。この世界、なぜだらけ。次回も一緒に